あ、こんにちは。お願いします。あ、よろしくお願いします。あ、お久しぶりです。こちら入ってみましょうか。そうですね。としましたらですね。いいですか。瓶ビールスーパードライでお願いします。はい。お久しぶりおです。久しぶりです。今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。やっぱり食生活なんかもちょっと気をつけるようになりました。気をつけたいんですけど、やっぱりどうしてもいいものを食べようと思ったらなかなか難しいですよ。もう野菜も高いですし、白米だけっていうか、なんかかけて食べるの？白米に麦茶の袋を入れてご飯炊いたりとか、コーヒーの粉を入れて炊いたりとかして味付けして食べてます。それ美味しいんですか？まあ何にも味付いてないよりは全然、はい、美味しいですね。ただコーヒーの粉はやっぱり寝る前には食べないようにとか、それぐらいは気をつけてますけれども、一時期体脂肪が 3% とかになったってお聞きしてびっくりしちゃったんですけど、それそう3月の健康診断の時にそう体脂肪を測ったら 3.0 って出て、お肉とかお魚とかは召し上がってたんですか？なんていうんです、狙ってお肉を食べるってことはないですけど、まあ普通に仕事上がりの時とかにおにぎり買ったりしたりとかしてまあそういうんで鮭とかサバとかなんか入ってるものは食べたりとかはしてましたね。どれがいいかな。最初はまあこれにしましょう。じゃあいただきます。痛風もなんか関節内の成分を調べたりとかなんか特殊な調べ方とかがあるらしくって、それで痛風かどうか判定するらしいんですけど、かなり高額になることが予想されたので、無理だったのでもう自宅でうずくまってたんですけどね。病院に行けないんだからもう痛みはもううずくまって通り過ぎるのを待つしかないと。で、それで今後の再発を防ぐためにという意味でいろいろ調べたら、血液をアルカリ性にする、アルカリを摂取するっていうことで、重曹とかあとクエン酸がいいということで、とにかくこの痛みを二度と来ないようにしたいってことで、最初はそれが目的で摂取したら、疲れやすいだとか、お腹を壊しやすいだとか、風邪をひきやすいですとか、あとは食事のたびに食道が痛むとか、そういうのが根こそぎ良くなって、ちょっと虫歯も放置してるもので、ちょっと歯が痛いってこともあったんですけど、それもかなり軽減されまして、私の中で大ヒットだったなと。去年の夏明けぐらいかな、すごい疲れやすかったりとか、もうさっき言ったようなね、お腹壊しやすいとかずっと続いてきたんですけど、半年以上。それがすっごい3月から調子よくってっていう感じです。平井さん、お肉とお魚どっちがお好きですか？私は魚の方が好きです。だから回転寿司なんかね、すごく行きたいんですけどね。やっぱり噛み方が足りないとすぐに食道に引っかかったりとかして、おえっとなりやすいので、だからイカはちょっと十分に体がいい状態じゃないと取らないようにはしてます。一番大食いに適してるのはエビと聞いたことがあります。大食いにチャレンジしようって思ってらっしゃいます？今はね、もう本当にこんだけね、大酒飲みになって体もいろいろダメージ受けてるので、若い頃はね、将来の夢はって聞かれて、マジな顔して大食いクイーンってね、言ってた時期がありました。そうですか。ギャル曽根さん、私好きで、やっぱり見てて気持ちよくて、あんな風になれたらなって思ったことはありました。で、ちょっとギャル曽根さんが、ちょっと負けた時に、私が仇を取ってやりたいみたいな気持ちになって不安心理で。大食いチャレンジのお店なんか行かれたことありました？ありますけど、結構大食いって時間制限があるんですよね。20分以内とか。だからかなり早食いの要素が含まれてしまうので、だから回転寿司も何皿食べられるかとかね、やったこともありますし、皿数だけの最高記録としては110皿っていうのがありますかね。200円皿って言うんですか？あれで、100円皿の2枚重ねで流れてくるところがあるんですよ。で、2枚重ねの上に1貫しか乗ってないものを狙って注文しまくって、それで叩き出したのが、だから、1皿2貫のものだけを食べた記録だと37が最高記録だったかな。メインで使ってた派遣会社が使用禁止になってしまったっていうことを言ったんですけど、で、新しく面接行くときも、
派遣法が変わってて、ちょっと特定の条件を満たさない人は働けないっていう。ちょっとここで全部正しくは思い出せないですけど、本業が別にあって、それで副業で日雇いをやるんだとか、家族で主な働き手がいて、だから自分はたまに働くだけでいいから日雇いをやるんだとか、そういう人でないと難しいというところがあって、難しいとか法律的にダメなんですよね。メインの仕事ありません。で、日雇いやりたいですって言っても、週に20時間以上とか働いてもらわないとダメですっていう、法律上無理ですっていう。意図としては安定雇用をしたい人が日雇いに追い込まれる事態がないようにという弱者救済が意図でしょうけれども、自由業で足しにしたいっていう人はできなくなってしまったというのが現状ですかね。なんか今までみたいに例えばロケで1週間休みますみたいな仕事はちょっと安易に受けられなくなってるという事情はあります。家庭でも居場所がなかったし、結構職場でもなかなかね、関係性といいますか結構いろいろ抱えて吐き出すところといえばスナックでしたね。お仕事帰りにお家に帰らないで行かれてた。そういうこともあります。フジテレビのドキュメンタリー番組でも酒に溺れてみたいな表現は使われていましたけれども、性別違和とか家庭との不和とか本当にもう飲みどころみたいな、そこが居場所みたいな。自分から行くこともありますし、常連さん同士仲良くなって呼ばれていくこともありますし、たまたまちょっと家族と不安になって出てきましたけど、まだあそこにいたと思うとちょっと恐ろしいなって、結局はもう家庭でストレス抱えて、で、常連さんとのつながりを維持したいまま、もう飲みって言ったら本当に今の幸せはなかったかもしれないっていう。ちょっとそのスナックとか常連さん仲も悪く言うつもりはないですよ。結果論として今こうして親と離れて幸せになれてるので、地元から離れたっても一つの運命が動いたっていう。それがなかったらね、ノンフィクションとかなかったですしね。はい。そんなに反響になるとも思ってらっしゃいました？むしろ放送されないんじゃないかと思いました。アイドルを取材してきてるのに、私は当時はなんちゃってアイドルって名乗ってましたけど、アイドルじゃないのにアイドルですって名前だけ名乗ってやってる人っていう、それがたまたまこの人もアイドルやってるんですよみたいな話がまた聞きで伝わって、さらにその時期偶然ライブなんかやったことなかったのに、この人アイドルやってるっていう情報に騙されて出演依頼が来て、だからライブのシーンも撮れてみたいな。サンタの。そうです。オンエアがどんどん近づいてきて、どうしよう。これ頭下げに行った方がいいのかな。私口だけで言ってただけで、本当のアイドルじゃないんですよって、言った方がいいのかなと思っても、でも、天下のフジテレビ様に騙してましたなんて言う度胸がなくって、そのままオンエアを迎えてというのが、これが本当のところなんですよ。それが、だからアイドル、東京不思議の街の住人たちの話で、次のザ・ノンフィクションで、自殺未遂の話があって、で、しかも自己破産の申請も、取材期間に含まれていたので、もうこんな恥が全国に流れたら、もう、非難合々来るんだろうなって。だからそれこそ、ね、今のデジタルタトゥーじゃないけど、全国から非難来れば死にやすくなるかなって、もうやけくそな気持ちで、もうこれ放送されて私は終わるんだみたいな。そんなことはもちろんフジテレビさんには言ってないですよ。私の中ではそういう気持ちだったんですよ。それがなんかすっごいあったかいコメントがドワー来て、逆にキョトン、びっくりしましたね。だけど、そのあったかさとか優しさって受け止めるにも能力というか受容体がないと受け取れないんですよ。褒められても褒め言葉に聞こえない人とかいるじゃないですか。人から叩かれ続けた人とか。もうそんな状況だったと思います。
親と絶縁して何年も何年も経って、いろんな方と接する中で、一つ一つ呪いを剥がしていって、本来受信できるものを受信できるようになって、ね、このありがたさを今すごく噛み締めて、歩ける時に歩けばいいし、疲れた時は押してもらえばいいってね。皆さん分かってくださると思いますよ。ありがとうございます。私の限界量って 500cc 瓶で9本なんですよ、一晩で。お酒を控えて、おつまみをね、こう召し上がって、そうね。召し上がった方がいいと思う。そう、おつまみ。X でたまになんか心配になる時やっぱりあるんですよ。そうですね、あれも結構自分をさらけ出した方がいいのかなって、それとも周りを心配させるようなことは書かない方がいいのかなっていう、なんか揺れることはありますね。だけど逆にやっぱり辛いことは辛いことで書いた方が同じ辛い人にとっては届くこともあるし、やっぱり隠さない方が応援してくれる方に届くというか、安心するところもあるのかなとか迷いながら、一時期止まってしまったことがあるんですけども、1週間ね、キララさんのツイートがなかったんですね。で、私のところにも、連絡が来て、生存確認をっていうことで、X の更新がない時点で、なんか皆さんの不安が高まってたらしくて、個人の感情で言えば、私だって気分的に更新が苦しい時もあんだよと思いつつも、やっぱりそれで改めて自覚ですね。やっぱりこれがアイドルなんだよって。皆さんこう気にかけてくださる方がいるっていうことで心強いですね。本当ありがたい限りです。ここまでなんか注目を浴びることがね、ちょっとね、応援ありがとうございますとか注目していただいて本当嬉しいですみたいなツイートをしたら、いいねが100を超えてまして、やっぱりこんだけの方が好意的な目で見てくれてるってのが嬉しいですね。はい。感謝申し上げるところですね。はい。メッセージは来ますけれどもね、結構いい話も来るんですけれども、この連絡先が信用できるのか、騙されたりとかした経験っていうのは、それはそれでね、一つ大事にした方がいいのかなっていう、そういう、ポジティブな気持ちで、そう考えられるように導いてくれた方々ってね、やっぱり、本当に感謝して、今生きてるところです。今後とも応援をよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。じゃあ、キララさん、今日はゆっくり飲みましょう。はい、ありがとうございます。お疲れ様です。お疲れ様です。ありがとうございます。乾杯。乾杯。ゆっくりね。ゆっくり、はい。今、泡しか入れてないから大丈夫ですよ。